はい、どうも皆さんこんにちは。こんにちは。渡辺です。今日はモデルのオンサヤちゃんにセルフのスタイリング動画を撮ってもらいました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあその今日のコンセプトお願いします。はい、と私の髪は、鉢が張りやすいのと、あと量が多いので、あまり巻きすぎちゃうと爆発したいみたいになっちゃうので、それはまずいですね、まずいですね。まずいですよね。うんうん、それを抑えたいので、下は外跳ね、うん、で表面的にはサイドはあまり巻きすぎなくて、もう3束とかそれぐらいで巻いていきます。うん、で髪が乾燥しやすいので、今回はリレイルさんのオイルを使ってウェッティーな感じで仕上げました。はい。ちょっと一回噛んじゃったんですけど、リレイさんです。リレイさんです。はい、すいません。でもリレイさん、あの本当に結構ウエットの感じになりますよね。なります、なります。結構本当に乾燥ちょっとしやすいんですけど、うん、やっぱこうウエットに仕上がってくれるので、はい、今回はこれちょっと使ってます。で、リレイさんの企画でインスタグラムで4月1日から6月30日髪と服とリレイっていうコンセプトの、はい、コンテストがあって、それにオンサヤちゃんの髪型出します。なので、あとインスタグラムやってる方ちょっといいねお願いします。お願いします。あとオンサヤちゃんの、アカウントも載せてますんでよかったらフォローもよろしくお願いします。お願いします。じゃあ動画をいきます。はい、それでは動画をどうぞ。今回は 26mm のアイロンを使っていきます。まずはサイドの髪の毛を3等分に巻いていきます。とまずは耳前、で次は横、で後ろ、はい、こんな感じです。反対側も同様に巻いていきます。こんな感じです表面の毛束を少ない量を取って巻いていきます。あんまりカールがつきすぎないようにしていきます。こんな感じでサイド終わりです。反対サイドも同様に巻いていきます。こんな感じです。
リレイのオイルをつけていきます。Thank you.